ブルクロスを翻し始まらないから始めたそれだけ何も怖くもないのに怯えてはいられないでしょここまで来たら帰れない心は誰も剥がれない始まらないならいつしかくたばるその前にイントロダクションことには慣れていたよずっと持て余す心くすぶるばかりでそれでも消し墨で描き